あのさ、自分の動画少し見直したのよね。すると、やっぱちょっと変だなって思ったのね。自分自身が。だから再生されないんだ。だからチャンネル登録もされないんだ。と思ったわけ。どう思うかな、もう変やから高評価も低評価もなくコメントもないと、当然再生もないんだけど、俺は障害者ではないから、口下手なだけやから言わせてもらうけど、で俺チャンネル登録2人いるんだけど、この2人見る目がある。この俺をこの今の状態でチャンネル登録するっていうことは、やっぱね、見る目があるんだよ、この2人は。もしかしたらこの2人ではさ、すごい大物 YouTuber かもしれないし、誰が登録してるか分かんないんだけど、見えなくなってるんだけど、もしかしたらね、この2人中でね、俺、ヒカルとラファイルが登録してんじゃないかなってちょっと思ってる。なんか初期の自分を見てるような感じで見てんじゃないかなと思うんだ。捨てやかでね、そんな感じがする。じゃなきゃね、二人も登録しないって。やっぱ俺カリスマがあるんだと思う。バンバン上げていくからよろしく。